んにちは、モルコです。またまたハードオフで気になるグラボを見つけたので購入しました。これは GTX570 ですが、前回 GTX580 の分解掃除動画を上げたばかりなのに、主は随分と500シリーズに縁がありますね。サブ PC の GTX580 と、まなみさんの GTX560Ti は2連ファンタイプですが、この GTX570 は白っ子ファンタイプなんですね。正直、白っ子ファンはあまり好きではありません。ジャンクで1620円。これで動けばお得ですね。では、まずは分解掃除から。やっと出番ですね。お任せください。イヤホン。わーい。さらに高性能。さあ、つけたことありませんから。Thank you。
ご視聴ありがとうございました。